一目瞭然なぐらいやっぱ球の高さがね全然違う。やっぱね低く出てポッパスピンが入るヘッド形状というか、そのグースの分やっぱボールは捕まりやすいけど球の高さはあんまりこう浮かない、低く出てスピンが入るっていうのが特徴だと思います。ソール側のそのバランスがうまく当たり、うまくボールがこう上がるっていうのがワンツースリーかな。ストレートネックが苦手な人ってなんでかって言ったら、まずこう刺さりそうなイメージになる。インパクトで来る前に地面に刺さりそうなイメージになって、それが嫌でやっぱりちょっとこう抜いて打ってしまうような感じになってくる人が多いんです。球が浮くんが嫌な人とかはね、ちょっとグースがあった方が球は反対に拾いやすいと思います。お